今回はおすすめの新作ニュアンスカラーアイテムを使ってコーディネート。ヘルシーな血色をプラスしてくれる、どこにでも使える万能アイテム。目元は上まぶたのみアイホール全体に塗っていきます。グロータイプなので下まぶたは寄れやすいので避けてください。チークは指先につけて頬骨に沿って下から斜めに入れてなじませます。サイダーみたいなブルーのホログラムが可愛いホワイトのアイライナー。下まぶたにアクセントとして入れて目元を締めていきます。2回から3回重ねることでホログラムがしっかりと発色します。私も大好きな今年流行りのカラーマスカラの珍しい色のニュアンスグリーンを眉毛とまつ毛に。今回はしっかりと眉毛につけるというよりはささっと毛先に色をつけるぐらいで自眉毛をブレンドしていきます。マスカラはビューラーをせずに上下にたっぷりとつけることで抜け感のあるニュアンスメイクに。特に上のまつ毛をたっぷりとつけて毛先にバサバサ感をプラスすることで目元の表情がアップします。ソーダみたいな水色とオーロラ感がキラキラして可愛いおすすめのプチプラグロス。程よい水色感が唇の赤みを補正して透明感のあるキラキラにしてくれます。グロスは好みの量を唇につけてなじませてください。